はい、どうもどうも。今回はセイコークォーツの古い薄型モデルをテーマに話をします。今、セイコーの古いクォーツを並べてます。どれも1970年代から1980年代初期にかけて売られていた腕時計です。このチャンネルでは1950年代から1970年代中頃までの機械式をね、これまで扱うことが多かったんですが、その後の時期の話になります。懐かしいなって思う方もいれば、まだ生まれてないよっていう方もいると思います。今回はね、腕時計のデザインの話を中心にやっていきたいと思います。早速なんですが、並べている個々のモデルについて簡単に紹介をしておきます。まず左端のこちらからです。これは 38SQVFA という1973年製のモデルです。VFA っていうと特別調整品っていう意味で Very Fine Adjusted の略です。で、機械式時代にグランドセイコーに使われていた VFA っていうグレードがあって、GS の中で最も精度が高いモデルでした。で、クォーツが誕生した後は GS ではなくてセイコークォーツが新たなフラッグシップになったので、同じように VFA というグレードがクォーツにも使われました。それでこれはケースの形状が独特でつるりとした外観です。スペースエイジ的な時代感のあるデザインですね。で、少し角度を変えて横から見ると際立つのはその厚みです。知らなかったら機械式のムーブが入ってるんかなってね、思うような、そんな厚さですね。実際測るとこれ12ミリぐらいあります。で、さらに裏蓋には一部ね突き出た部分があって、これは電池交換をするための蓋なんですよね。で、ここをパカッと開けて電池を交換するっていう仕組みになってました。で、ここがね突き出てるのは、この当時はクォーツムーブメントの小型化が進む前で、なんとかねそれなりのサイズに収めるための苦肉の策でした。で、つけてるとね、外した時に手首にこの電池蓋のね跡がうっすら残ります。で、このね完成されてないところがね、古いもの好きにとってはたまらなく愛らしいポイントですね。どうしても腕時計ケースの厚みが必要になるんで、分厚い見た目をね緩和するために、こういう曲線的でつるんとした一体感のあるデザインが選ばれたんじゃないかなと思います。次は初期のクォーツムーブメント08系が使われた1975年製のセイコークォーツです。 QZ って呼ばれるグレードで、クォーツの最上級っていうわけではないんですけど、当時のグランドセイコーよりも価格は上でした。そういう高級品だったわけですね。で、少しねサイドが弧を描いてるスクエアタイプのケースが使われています。で、また文字盤の上と下のケース面には模様が入ってて、雅な雰囲気がしますね。で、以前の動画でもちらっと話をしましたけど、ラグがケースと一体になってるタイプです、これは。で、この辺りがザ1970年代って感じがしてね、いいですよね。で、このケースのデザインは後になってキングクォーツとかロードクォーツでも使われてて、この時期の結構入れ替わりの激しいケースデザインの中で割と製造期間の長かったものです。で、もしかするとね比較的人気があったのかもしれないですね。ちょっとこれもね横から見てもらいましょう。先ほどの 38SQ に比べると少し薄くはなってるんですが、まだまだ分厚いですね。測るとちょうど10ミリありました。で、ケースサイドがストンとね切り落とされたデザインが採用されてて、見た目でもドーンと分厚さが強調されたデザインになってます。次は2つ一緒に紹介します。タイプ2とシルバーウェーブというシリーズです。こちらが1979年製のタイプ2で、こっちが1980年製のシルバーウェーブです。1970年代後半になると、それまで高級品しかなかったクォーツ式にも普及モデルがね出てきます。それがタイプ2とかシルバーウェーブです。
で高級モデルにはね威厳を感じさせるようなデザインが採用されてたわけなんですが、普及モデルの方はねポップでスポーティーなデザインがたくさんラインナップされていて、今見てデザイン面で興味を惹かれるのはこっちの方かなと思います。それでクォーツ式の開発が進んでムーブメントが以前ほど分厚くなくなったのもあって、このタイプ2は厚さ 9.5mm です。で最初のね 38S 級が12mm、電池蓋入れると 13mm あったことを考えるとだいぶ薄くなってます。やっぱりねデザインがすごく面白くて、こちらは樹脂製のバンパーがついたミリタリー調です。よくあるのは外側に大きく12時間表示があって24時間表示が小さく内側についている文字盤がミリタリーとしてよくあるデザインですね。ミリタリー調なんだけど手しきれてない感じがあります。でその隙があるところがねまた可愛くて、もしねもう少し前の時代に機械式でこれが出てたら今のアンティーク市場でとんでもなく人気が出たと思います。シルバーウェーブも文字盤周囲、風防の中に周囲の部分ですね、金色の文字盤押さえみたいなのがねついてるんですよ。でこういうデザインはかなり珍しいですね。で控えめなスポーツ感が出ていて、しかもブラックにゴールドっていう組み合わせがね渋いですね。こういうレトロスポーティーなデザインが、めちゃくちゃかっこよくて私は結構好きです。次は少しジャンルが変わって1979年製のエンブレムです。エンブレムは当時のスタイルウォッチ、ドレスウォッチと呼ばれるカテゴリーで展開されていたシリーズです。1970年代の後半に6年間ほど作られてました。これは平らなステンレススチールのケースに段差をつけてやや弧を描いた八角形のベゼルが載せられています。でケース、ベゼル、それから文字盤っていうね平面なレイヤーが規則正しく並んでるところがね美しいですね。で文字盤もメタリックな素材が使われていて全体的な統一感もあります。デザインの系統は今でいうラグスポ、ラグジュアリースポーツって言われるようなね、ものに近いかなと思います。でラグスポの代表的なモデルといえば、オーデマピゲンのロイヤルオーク、パテックフィリップのノーチラスがありますね。そのどちらも1970年代に初代モデルが発表されてます。このセイコーの腕時計も1979年製で、そうしたスイスのデザインに影響されたんだろうなと思います。ベゼルとケースのデザインを円と多角形を組み合わせた形状にして少しベゼルを太く平面的にすれば、なんとなくねラグスポっぽくなるわけなんですけど、このエンブレムもそうしたデザインです。これもちょっと横から見てみましょう。先ほどのシルバーウェーブも結構薄くなってましたが、このエンブレムはさらに薄くて厚さは 6mm です。順番に見てきたんですけど、セイコーはねすごい勢いでねクォーツ式ムーブメントを開発してこういう厚さが作れるようになりました。さらに次はシャリオです。こちらが1978年製、こちらが1983年製です。こちらはねシャリオの中でも割と幅のあるケースが使われていて、ケースの横幅は 28mm です。で手持ちにいいベルトがなかったので、しょうがなくねシャークメッシュでブレスレットみたいな感じにしています。文字盤は横線が入ってところどころ横線が途切れて、そこが時刻のメモリ代わりになってます。で二進ってことを除けばねシンプルなケースデザインにポップな文字盤で40年以上前とは思えない現代的なデザインですよね。ケース横がね切りっぱなしで厚みを感じる見た目なんですが、先ほどのエンブレムと同じく厚さ 6mm です。それでもう一方のシャリオはこの今並べてる中でも一番小さく見えるサイズです。ちょっと測ってみるとケース横幅が 26mm、 ラグトゥーラグ縦が 38mm あります。で厚さはね同じく 6mm です。でベゼルの黒でね少し引き締まった印象を受けるんで数値以上にね小さく見えます。
でレディースって思った方もいるかもしれませんが、れっきとしたね当時のメンズです。でケース部分は艶なしの加工がされたステンレススチールで、ベゼルと裏蓋は黒クロームメッキがされています。シャリオはね時代に合わせたラインナップの追加とか見直し、方向修正をして、ドレスウォッチというよりもスタイルウォッチって表現の方が合ってるかもしれません。次はドルチェです。今でもシリーズが続いてるんで聞いたことのある人もね結構多いと思います。こちらが1980年製です。まずこちらのドルチェは角張ったデザインで、文字盤の多角形の周りに同じ形でベゼルがあって、さらに同じ形でケースが周りにあって、こうね見た目が幾何学的です。でその幾何学的なデザインがさらに素材のこうメタリック感をね強調しているように思います。シンプルながらも芯があるというか、こうぶれない軸を持った見た目ですね。一方こちらのドルチェも、組み合わされている面と面の角がピシッとしていて綺麗な見た目ですね。で文字盤とケースの金色がこう昭和のドレスウォッチって感じがする、そういう印象を与えるデザインです。でこのドルチェは40年ほど前のね腕時計なんですが、見てもらったらわかると思いますが、かなりね綺麗な状態です。で他のものもね多少自分で綺麗に見えるようにメンテナンスはしてるんですけど、それでもねスレとか傷っていうのはねあります。でこのドルチェはいかにもねぶつけてしまってケースの角にへこみや傷が入りそうな感じなんですが、しっかりと角が残ってます。でこれには理由があって、普通のステンレススチールではないんですよね。裏蓋はステンレススチールなんですけど、ケースはね別の素材が使われてます。このあたりはね後で詳しく説明します。というわけで1970年代から1980年代前半にかけてのセイコーのクォーツ式腕時計を紹介しました。この時期の代表モデルっていうよりも自分が面白いなと思って手に入れたものなので、結構ね偏った紹介になってます。でこの腕時計もビジネスや普段の生活でつける用途で作られたのが左のグループで、右はドレスウォッチやスタイルウォッチと呼ばれていたシリーズです。当時のねシリーズ名で言えば、左側は、スーペリアとかグランドクォーツとかキングクォーツ、ロードクォーツ、タイプ2とかシルバーウェブとか、そういうシリーズで作られてたジャンルです。で一方右側はクレドールとかドルチェ、エンブレム、シャリオが、シリーズです。今回紹介するのは右側のドレスウォッチ系について紹介します。この昭和のドレスウォッチのどこが面白いかっていうのをね、ここから紹介したいと思います。まずはデザイン性です。この頃のねセイコークォーツの薄型のドレスウォッチっていうのはすごくデザインが多様で、ちょっとねアバンギャルドすぎて理解できないなんじゃこりゃみたいなものもあるんですけど、実際のところね、でそんな中でもクラシカルで王道のものとか現代の感性に合ったかっこいいモデルっていうのもあってね、数あるデザインから自分好みを探し出すのも結構楽しみの一つかもしれません。でここで1980年前後と限定しているのには理由があります。1975年にセイコーはブランドを大再編してドレスウォッチのラインナップを整理してます。そこからドレスウォッチ系がラインナップの中で幅を利かせてくるわけなんですが、1980年代初め頃までは落ち着いた品のあるものが主流でした。1983年や1984年頃からゴールドとシルバーのコンビのものが多くなってきて、ケースとかラグのデザインも派手になっていきます。でこの傾向はね1990年頃になると少し落ち着いてくるんですが、1980年代を通してね、セイコーのドレスウォッチっていうのは装飾的な傾向に向かっていきました。今これシャリオのね1970年代後半から1980年代中頃までのデザイン並べてるんですけれども、こういうね雰囲気で装飾的なデザインが増えていきます。そういう装飾的なものをね全部否定してるっていうわけではなくて、もうすごい絶妙なバランスでねすごくかっこいいやつとかもあるんですけど、
なかなかねそうしたものは少なくて、どちらかというと私はシンプルな方が好みです。それから1980年代後半ぐらいからゴールドとシルバーのコンビが多くなってるっていう以外にも有機的なデザインがね流行るんですよね、この時期で。従来はね無機的で幾何学的なデザインが多くて、別の言い方をすると無駄が省かれたシンプルで合理的なものが主流だったんですけど、これに対してこの1980年代後半っていうのは曲線が多用されてて、波打つようなベゼルやブレスのデザインが使われてます。でね、そういうところに挟み込むようにゴールドがちょいちょいちょいと隙があったらゴールドを入れるみたいな感じでね入れてきて、すごい装飾的なんですよね。先ほど有機的っていう表現を使ったんですけど、どこか生き物の匂いがする感じで、どことなく不気味さを感じてしまうんですよね。なんでかちょっと本当に分かんないんですけど。というわけで1980年代半ばからね、ゴールドシルバーのコンビモデル、曲線が多用される装飾的で有機的なデザインっていうね流行りがありました。でそれもあってここで紹介しているようなシンプルで無機的な薄型ドレスウォッチっていうのは思ったより長く作られてないんですよ、実際のところね。で1980年前後の 4,5 年間だと思います。でデザインの質も後の時代と違ってブレない価値観を感じますよね。で流行りを追ってふわふわした装飾性を求めるんじゃなくて、普遍的な美しさを追求しようとしている姿勢が感じられます。時間や空間を超えて真の美とは何かみたいな、普遍的な美しさとは何かみたいなものをねまとったデザインじゃないかなと思います。魅力の2つ目はケースの素材です。当時も今もケースの素材で圧倒的に多いのはステンレススチールです。で他には高価な金無垢の、イエローゴールド、ホワイトゴールド、ピンクゴールドとかもありますし、貴金属素材で言えばねシルバーも、使われたりします。軽くてね金属アレルギーを起こしづらいチタンとか、ケースのエイジングが楽しめるっていう触れ込みの、最近のブロンズとかもねあります。で金属以外で言えばスポーツとかアウトドア用として樹脂製のケースはねもう今となってはなくてはならない素材になってますし、そういう形でケース素材もいろいろと種類があります。当時のセイコーはドレスウォッチでステンレススチールよりも硬くて傷のつきにくい素材を使ってました。少し詳しく見ていきましょう。でまずはこちらのエンブレムです。これは THSS と呼ばれるタイプで、そんなに主流じゃないんですけど、普通のステンレススチールに加えてハードステンレススチールが使われてます。でこの腕時計の場合だとベゼルのところで HSS、 ケースで SS になってます。でベゼル部分の傷は本体よりも少ないですけど、ちょっと擦れた小傷が入っていて、普通よりも状態を保ちやすいんですが、傷が全く入らないっていう素材ではないです。ステンレススチールの親戚っていう感じですね、 HSS は。そして次のこちらが SHA です。 SHA は硬質合金を意味してます。これになるとね今でもかなり状態を保ってます。でこうやって比べると先ほどの HSS との差はね大きいですよね。ハードステンレススチールの方は、結構傷が入ってますけども、この SHA はかなりね綺麗な状態で角のところにも傷が全然入ってません。3つ目は NSAG です。でこれは、先ほどの SHA よりもさらに硬い合金が使われてます。超硬ケース、超硬いケースですねと呼ばれたりもします。色味は金色の部類なんですが少し暗くて、光の反射具合では琥珀色っていう方がね近いと思います。でこの時代の超硬ケースの中では一番よく見かけるタイプが NSAG です。でこの中にはないんですけど、こういう硬質合金に窒化チタンをコーティングした NSCG っていうのもあります。
で窒化チタンは切削工具、削ったりする工具で、そのコーティングで使われたりもするような加工で、硬さを求めて、そこまで行き着いたっていうのが面白いですね。一般にはね、この辺ひとまとめに調光ケースって呼ばれてるんですけど、素材の違いやコーティングの有無とか、さらに素材の組み合わせによってものすごいね種類が多いです。それでセイコーのカタログにはケース素材の硬さを表すビッカースコードのね一覧が載っています。通常のステンレススチールは200前後です。ハードステンレススチールは400から500で、単純比較はできないですけど、ステンレススチールとハードステンレススチールを同じように使っていたら、ハードステンレススチールは小傷とか傷の大きさっていうのが半分ぐらいになるって考えていればね、いいと思います。 SHA どれぐらいかというと600から700です。ハードステンレススチールの倍とまではいかないですけど、かなり高い数値になってます。でちょっとね調べてみたところ、ビッカースコードが700ぐらいになるとね、ナイフで傷をつけようとしても傷がつかないレベルの硬さになってるようです。こんなね綺麗な状態で残ってるのもね、そう聞くと納得しますね。で最後に登場するのが NSAG です。ビッカースコードは1000から1400というとてつもない数になってます。で現在ねセイコーが使ってるブライトチタンとか表面処理技術でダイヤシールドっていうのがあってね、そういうのもビッカースコード測られてるんですけど、公開されてるんですけども、それを大きくねしのぐ数値なんですよ。3つ目の魅力は腕時計のサイズです。ドレスウォッチは実用時計と呼ばれるものよりも小ぶりです。つけてねドーンとインパクトがあるものじゃなくて、スマートに見えるサイズっていうのが基本です。しかも1980年頃はデカーツブーム前の時代なので、実用時計のサイズも今より一回りか二回りぐらい小さめでした。でその時代のドレスウォッチなのでさらに小さくて、小さめが好きっていう方にとっては現行では選択肢のないジャンルになっています。今の腕時計の感覚からするとかなり小さいんですよね。で現行のメンズではほぼないサイズですし、ユニセックスとかレディース感覚になると思います。こうやって実際に着用するとその小ささが分かってもらえると思います。このシャリオなんかは当分メンズでは出てこないサイズじゃないかなと思います。珍しいサイズ感になってるっていうのもね、この時代のドレスウォッチの魅力です。実際に着用感はね小さい方がいいんですよね。小さくてさらに薄いっていうことでね邪魔にならないし、つけてると不思議と自分の腕とのね一体感みたいなものがね感じられて、すごい愛着が湧いてきます。で私は機械式ももちろん好きですし、スポーツ系の腕時計も持ってるんですけど、やっぱり大きいんで腕につけてる感じがします。それは腕につけてるんでつけてる感覚がないとおかしいって話なんですけど、で一方でねこちらの小型薄型は、本当に自分の一部っていう感じがして、今のデカーツでは味わえない着用感が魅力じゃないかなと思います。というわけで今回の動画では1980年後に作られたセイコーのドレスウォッチ、スタイルウォッチを、紹介しました。今ね並べておいてるんですが、よく見ていただくと秒針の張りずれがほとんどないですよね。わずかにねちょっとずれてるものもあるんですけど、かなり揃ってます。で細いバーインデックスで、しかも秒針も細いものが使われてて、少しでもねずれると悪目立ちしてしまう中でここまで揃ってるんですよ。で今のクォーツ式でも数万円ぐらいのものは平気でね秒針張りずれしてくるんで、そこだけ見てもね今日紹介した腕時計の作りの良さもね分かってもらえるんじゃないかなと思います。で昭和のクォーツ式ドレスウォッチなんてね、腕時計好きでもほとんどの人が興味を惹かれないジャンルですし、アンティーク好きからも全く注目されないジャンルです。で半眼びいきなんだろうなとは思うんですけど、昭和のドレスウォッチも結構いいもんやぞっていうことを言いたくてね、今回このテーマを扱いました。
当時はねモデルの展開数が多かったし、デザインの入れ替えも早かったっていうのもあって、ありふれてるように見えてね、こういうのってなかなか出会えないんですよ。結構希少なのもあるんで、こういうのが好きな人はね、本当に手に入らなくなってしまう前にコレクションにね加えてもいいんじゃないかなと思います。それでは今回はこの辺で、また次の動画でお会いしましょう。